6月の26日です。天気は曇りから晴れってところですかね。風が、すごく強いです。強風なのかな、どうに入るのかな、多分5メートルぐらいの風が吹いてます。今日はこの子たちを持ってきましたが、飛ばせるかどうかわかりません。飛ばせるといいな。風が弱くなってくれるといいな。